次のニュースです。昨日午後6時ごろ、広島県広島市の路上で飼い主の藤井正幸さん27歳も軽い怪我をしました。から警察は専門家による精神鑑定を行い、責任能力の有無を調べるなど内偵対策をしたんです。それももともとダメよっていうか収入とかじゃなくて寝なよ。仕事しないなら。大丈夫だから。俺が君を守る。普通なんですよね。これはああ、次また頑張って。てこ次こそ頑張るから。落ち着いてね。成功なんて一握りの特別な人しかできないんだよ。秀夫君普通じゃん。嫌いだよ、もう出てってよ。てこの好きなメロンパンも。おーいてこ大丈夫か。すいません。開けて。ドア開けて。どうせちょっと待って。おかしい。ちょっと早いだ。待って。まだ出ないで。秋葉原を中心に都心新型ウイルス特別対策推進のため。ゾキュン、富士山に登れ。切れちゃう。まずありがとう。半分こ。おじさんは？秀夫。私ひろみです。秀夫くんといたら大丈夫な気がする。
それ殺していいよ。なった時考えよう。安全なとこ行こ置いてっていいよ。ありがとう。バイバイ。お願い。すいません、助けてください。いらっしゃいませ。ゾキュンか。来ました。あの銃って本物かな。まさかね。ようこそ地上7メートルのセーフティーゾーンへ。わかるのひろみちゃん。すいません、井浦さん呼んでるんで来てください。食料庫1万食はあるって話です。それで私は何をすればいいですか。何も。ここの法律は僕です。銃を渡してください。屋上の女には手を出さない約束だろ。ふざけんな。手を離せ！その前に彼女が死にます。捨てとけ。ひろみちゃん。
上げて上げて、はい、上げて。はい。俺のメガネ君に感謝だな。いいもの持ってきてくれた。いつまでも高みの見物できると思うなよ。明日のツアーの先陣は日浦君です。はい、これ。またこれ。日浦君、先頭行っちゃって。電気つけたの誰ですか？クズどもが。助けて。今行きます。メガネ。メガネさんだよお前。すげえな。ひろみちゃん待ってて。
Танд видео таалагдсан бол лайк, subscribe дарж дэмжээрэй.